低気圧で頭痛くなる前にダークチョコレート食べて。カカオ 70% 以上のチョコレートに多く含まれているマグネシウムは片頭痛予防の研究でも注目されているよ。脳の興奮や血管の過剰な拡張を抑えてズキズキした頭痛を和らげる効果が期待できるよ。1日 2,3 粒くらいがおすすめ。漢方好きなら五苓散があるよ。五苓散は低気圧で起こる体の水分バランスの乱れを整える漢方として有名だよ。特に頭痛、むくみ、だるさ、気象病で使われることが多いよ。めまい感が強い人では量刑術関東もあるよ。ただし体質によって合う合わないがあるから事前に医師や薬剤師さんに相談してね。飲み物で落ち着きたいならトマトジュース飲んで。トマトジュースに含まれるギャバは自律神経の興奮を落ち着かせる報告があるよ。低気圧で交感神経が乱れると頭痛やめまい感が強くなる人もいるからリラックス目的で取り入れるのもあり。食塩無添加を選んでね。トマトジュース苦手ならシトラス緑茶飲んで。緑茶のカフェインは広がった脳の血管を適度に引き締めて頭痛を楽にすることがあるよ。さらにレモンなどのシトラスを入れるとスッキリ感も出て気分転換しやすいよ。